ザ・アンサー的オリンピックの味方59連載、氷の英雄たちのエール第9回、ザ・アンサーは、北京五輪期間中。選手や関係者の知られざるストーリー。競技の専門家解説や意外と知らない知識を紹介し、五輪を新たな味方で楽しむ、ザ・アンサー的オリンピックの味方を連日掲載。注目競技の一つ。フィギュアスケートは、フィギュアを好きな人はもっと好きに。フィギュアを知らない人は、初めて好きになる17日間をコンセプトに、総力特集し。競技の、今を伝え。競技の、これからにつなげる。フィギュアスケート界には競技への愛情を絵に込め。選手を後押しするファンが、数多くいる。連載、氷の絵師たちのエールでは、そんなファンたちが描いた作品とともに、今大会に出場するスケーターなどへの思いを紹介し、フィギュア熱を広げていく。第9回は羽生結弦を描いたオーストラリアの女性ファン、アホローサンドイッチさん？赤道を越え、羽生結弦に熱視線が注がれていた。10日の男子フリーに登場した羽生結弦。開幕後は姿を現さず、世界各国で羽生結弦を探せが、ツイッター上でトレンドに。ショートプログラム SP8 位から逆襲を狙った4分間。勝負のシーズンに選んだ、天と地と、をオーストラリアから見守っていた人がいる。結弦は2017年に初めて見てから、私にとって伝説的な選手です。杭州の女性ファン、アホローサンドイッチさんが描いたのはこの日。演じた、天と地のプログラム。伝統的な着物のようなコスチュームに魅了されています。実は2部作で、もう1枚は、SP の女装とロンドカプリチオーソ。この2枚を、北京五輪に出場する彼を応援するために、描きましたと明かす。羽生結弦と生まれた国も環境も違う。日本の文化を理解しようとした。この作品を描くまでに着物の柄や意味を調べましたと、アホローサンドイッチさん。私の選んだ柄が彼に力と幸運を与えてくれることを願い、北京五輪で彼を守ってほしいと思います。そして、日本のデザインや伝統への私の敬意も示しています。彼のフォームとラインの美しさを表現し、作品を見る人に、ゆずを見るときと同じような喜びを持ってくれたら嬉しいです。ペンを持てるようになってからずっと描いています。イラスト歴は25年以上。ゆず。私たちに光や希望を与えてくれてありがとう。最後の最後まで、あなたと共にいます。安全で健康にあなたにしかできない滑りをしてください、と思いを込め、ファンになって二度目の五輪を見守った。4回転アクセルという究極の高みを求め、演じた天と地とは世界のファンの記憶に刻まれた。私がフィギュアスケートを愛する理由、フィギュアスケートは芸術性と運動性を兼ね備えた究極のスポーツです。これらが最高級に組み合わさったとき、他の何でもない芸術作品になるのです。アホローサンドイッチさん、ザ・アンサーでは、北京五輪期間中、取材に協力いただいた皆さんに、私がフィギュアスケートを愛する理由を聞き、発信しています。中国メディア、羽生結弦は、エキシビションに出ますか？組織委員会、ギリギリまで内緒 IOC、国際オリンピック委員会は12日、定例会見を開きました。会見では、中国の国営テレビ CGTN、中国中央電視台の記者が、我々は、羽生結弦選手を、エキシビションで見ることができるのか、と質問。IOC の広報担当者マーク・アダムス氏は、それは、国際スケート連盟でないとわからないのでは、と答えたところ、同席していた北京五輪組織委員会の広報、
担当者が、私が知る限り、エキシビションは行われる予定。でも、誰が出るかは、ギリギリまで内緒ですと話しました。オリンピックの公式ウェブサイトなどでは、羽生結弦選手が、エキシビションに出るという報道はなされていますが、公式発表はまだ、海外のメディアからも羽生結弦選手の出場が待ち望まれているようです。